にちは。フットボールレディオの松です。今回はですね、昨年までレンタル移籍でインテルに所属しておりました現チェルシーのロメル・ルカクの去就報道に関してお話をしていきながら、彼の行き先としてどこがベストなのかについても考えていきたいなと思っておりますので、ぜひ興味のある方は最後まで聞いていただけたらなと思います。では早速始めていきたいなと思います。現在ルカクはですね、1年間のレンタル移籍を経てチェルシーにローンバックで戻ってきております。契約は2026年の6月まで結んでおりまして、残り3年契約が残っているという状況でございます。ですので来シーズンプレミアリーグで彼のプレーがもう一度見られる可能性もあるかなとは思うんですけれども、過去の発言などを振り返っていくと、基本的にプレミアリーグでプレーすることはあまり考えていないように見受けられますし、本人もイタリアでプレーすることを希望しているみたいですので、現状残っている契約がありますので、イタリアのクラブ、興味を示している複数のクラブがしっかりとした金額を払えばですね、ルカクは彼が望んだイタリアの地でプレーすることができるのではないかなといった状況でございます。では各チームの経済状況、そしてスカッド状況などを踏まえていきながらですね、どこの行き先がベストなのかっていうところを考えていきたいんですけれども、まずはですねインテルからお話をしていきたいんですけれども、昨年も在籍しておりましたし、19-20 シーズンからその翌年の20-21 シーズンも、インテルに在籍しておりましたので、環境面などに問題は基本的にないはずですし、馴染みのスタッフだったり、馴染みの選手も数多く抱えていることから、一番望んでいる場所だと言われております。ただインテルに関してはですね、アンドレ・オナナ、マンチェスターユナイテッドに移籍していきそうですし、ブロゾビッチをアルナスルに売却したりなど、金銭面的に非常に厳しい状態でありまして、過去になぜインテルがそんな状況になっているのかっていうのはですね、ラジオですでに投稿させていただいてるんで、興味のある方はそちらを聞いていただければなと思うんですけど、とにかく財政状況的に厳しくて、負債を抱えているんで、そこの返済に当てていかなければならないっていうところで主力選手の売却に前向きになってます。ですので彼らを売ったお金をそのままルカクに投資することはできません。なのでルカクに投資をするということは、他の補強ポジションに当てなければならない資金を使って彼の獲得に乗り出さなければいけないし、基本的にチェルシーサイドからしてもですね、もう1年レンタルで貸し出すっていうことは基本的には考えていないはずですので、完全移籍での売却っていうことしか多分考えていないはずなので、現状チェルシーはルカクの完全移籍の資金として70億円以上の金額を求めていると言われておりますので、現状のインテルがその金額を払えるかって言われたらさすがに厳しいと思いますので、金銭面での取引はすごく難しい状況なのかなと。そしてスカットに関してなんですけれども、ルカクが、今回紹介している通り、チェルシーにローンバックしていきまして、本当にできれば契約延長すべきだったんじゃないかなと思っていた、エディン・ジェコがですね、フェネルバフチェに移籍することになっております。で代わりに加入したのがボルシア・メヘングラドバッハからマーカス・テュラムが、フリーで獲得することに成功しました。ですので現状 3-5-2 のシステムの中で、2トップ起用となると、ラウタロ・マルティネスを中心に、ホアキン・コレアとマーカス・テュラムの、この3枚ということになります。ただインテルに関しては基本的に、2トップシステムを採用しますし、シモーネ・インザーギである以上、このシステムを採用すると思うので、センターフォワードに、4枚合計で抱えたいと思っているはずなので、誰か1人を必ず追加したいと。でそのターゲットとして当然ルカクを、加えたいということなので、スカットにはしっかりと空いておりますし、自分がもともといた場所に戻るっていうことになるので、金銭面での取引がしっかりと行うことができればですね、ルカクは、望んだ形でインテルに戻ることができると思います。ただインテルのサポーターの方々がこの獲得に関してどう考えているのかは分かりません。やっぱり昨シーズンに関しては1年間レンタルで加入してましたけれども、ルカクにとっていいシーズンだったかって言われたらそういったわけではないし、間違いなくインテルのサポーターの方々から見ても満足できたルカクのパフォーマンスだったのかって言われたら多分そういったわけではなかったと思うんですよ。やっぱり怪我もあったりとか、試合に絡めていない状況も実際あったわけですので、やっぱりジェコの方が安定しておりましたんでね。なので、ルカク本人が望んでいたとしても、その金額を払うリスクと
別のタレントをしっかりと取って総合値アップを目指していく方がいいんじゃないかと、まあ、考えていらっしゃる、まあ、インテルのサポーターの方々も、まあ、少なからずいらっしゃるでしょうから、まあ、ルカク本人の意思次第ではなかなか決まらないところなのかなとは思います。ただ行き先としてはベストに近いかなとは思いますけどね。はい。そしてユベントスですね。ユベントスも同じく、まあ、インテルと同じ352を、最近は、採用してるんで、まあ、2トップシステムになるんですけど、現状ブラホビッチとそしてモイズキーンと、ミリク、この2人が完全移籍で、ユベントスに加入しましたので、プラスティモシーウェアが、加入しましたよね。なので現在4枚すでに抱えていることになるので、まあ、はっきり言いますと枚数的には揃ってるんで必要はないです。なおかつキエーザーも真ん中で使うことできるはずなんで、わざわざさらに枚数を増やしてスカッと肩にする必要はない。特に資金繰りでも怪しいって言われてるユベントスがそのリスクを取るとは思えないので、現状噂には上がってるけれども可能性は相当低いと思います。まあ、それこそ、このチームのエースとして活躍していってで欲しいと考えていたデュシャン・ブラホビッチが別のクラブに移籍していく、まあ、バイエルンとか、まあ、マンチェスター・ユナイテッドとかパリ・サンジェルマンとか、まあ、それこそチェルシーとね、まあ、ルカクのトレードみたいなことで、まあ、取引するのかもしれないけど、まあ、こういうことにならない限り基本的にルカクの、加入っていうところは考えにくいのかなと。ただ、まあ、アレグリのサッカーを最近見ていると、まあ、ビルドアップのところをうまく構築できているわけではないので、まあ、前線のターゲットのところに、まあ、ルカクのように体を張って、まあ、ボールを守れるようなタレント一人いるだけで、まあ、サッカーのクオリティはまた違うものを提供できると思うんで、まあ、ユベントスのサポーターの方々がどう考えているのかわからないですけど、まあ、アレグリが欲しいと考えていても、まあ、おかしくはないのかなと。ただ、まあ、個人的にはブラホビッチキープを目指していく方がユベントスにとって有益だと僕は思ってるんで、獲得する必要は正直ないんじゃないかなと思ってます。そして次が AC ミランですけれども、まあ、インテルに所属していた選手がミランに行くということになればそれはそれで面白いし、盛り上がりとしてもすごくいいんじゃないかなと思ったりはするんですけど、第三者目線的にね。ただミランに関してはトナーリを売却する状況になっているクラブですので、あれだけやっぱりクラブに忠誠を誓ってクラブのために涙を流せるような選手をお金で売却してしまう状況ですから、まあ致し方ないところもあるんだけど、でも今そういうオーナーがね、フロント陣が構えているミランですので、まあ、ルカクの獲得に乗り出すのかって言われたら正直ないと思ってるし、年齢も30歳なんで、なので、まあ、センターフォワードのところで、まあ、ズラタンが引退したりとかして、まあ、オリギもね正直機能していないので、まあ、オリビエ・ジルーも年齢重ねてるっていうところを考えればセンターフォワード欲しいのは間違いないとは思うんですけれども、まあ、とは言ってもですね、ミランが獲得するっていうことになれば、まあ、大きな話題になることは間違いないんですけど、70億もの金額を使って獲得に乗り出すのかって言われたらさすがにないと思うし、彼を取りに行くとなるとよりこう年齢が若くてミランの長期目線の構築プロジェクトに適応できるような人材を求めていくことが考えとして持ってると思うし、多分その方が多分今のミランのフロント陣の考えとしてもマッチしてると思うんですよね。やっぱり今のミランって抱えてる選手の、まあ、市場価値というか、まあ、値段ってある程度設定されてると思うんだけど、まあ、その選手に対してのオファーがやっぱりその市場価値の値段よりもちょっと高かったりとか、まあ、あの売り時だって思えるような選手だったりとかすると結構ポンって今も売却するような流れに来てるじゃないですか。でなおかつルカクに関しては年齢が30歳でこの先まあ衰えっていうところが間違いなく出てくる、まあ、年齢に差し掛かっているわけですので、まあ、高く売却できる未来が基本的には構築するのが難しい、考えが思い浮かばないような選手を70億以上の金額を使って取るというリスクをミランが負うとは正直思えないので、まあ、あくまでこう報道として出ただけで本気で乗り出しているっていうわけではないんじゃないかなと。やっぱりそれこそ先ほど話出しましたけどスカマッカとかね、まあ、そういうイタリア人でやっぱり人気にもなるようなキャラクター性もあるような選手を取りに行く方がいいんじゃないかなとは個人的には思います。そして
当然イタリアのクラブに行かずに、まあ、チェルシーでプレーするということも当然あり得るかなと思うんですけど、まあ、正直その方が僕は一番いいんじゃないかなと思ってるんですけど、まあ、チェルシーの場合だと、まあ、監督がマウリシオ・ポチェティーノになってるんで、当然フィジカル的な能力を備えてる選手を好む監督なんで、まあ、ルカクは当然そこに該当すると思うんですよ。なので普通に使われると思うんですね。なんだったら細かいこともそこまで言われないと思うんですよ。ただ、まあ、チェルシーに関してはダトロ・フォファナがいて、ニコラス・ジャクソン加入しましたよね、そしてブロヤもいて、まあ、オーバメヤンもいるっていうことなので、すでにまあ4枚抱えてるんですよ。でチェルシーに関しては、まあ、ポチェティーノの采配ですけど、基本的に多分 4-2-3-1 がベースになるはずなんで、そのワントップのポジションってなるとこれだけの選手できるし、まあ、ジャクソンとかは右とかねできたりするけれども、でもやっぱりこれだけのタレントを抱えているとなると、まずは売却、それこそやっぱりオーバメヤンとか、まあ、ブロヤとか、まあ、どちらか1枚は残すと思うけど、基本的にまあオーバメヤンは売却する方向で考えてるはずなんで、まあ、このあたりを売却してそこに入って、まあ、ルカクがワントップのポジションに入って、まあ、ルカク真ん中で左ムドリックとか、まあ、エンクンク、まあ、エンクンクトップ下やったりとかねすることも当然あるでしょうけど、まあ、ムドリック、エンクンクで、右にはまあニコラス・ジャクセンとか、マドエケとか、まあ、そういったタレントが入って、まあ、ダブルボランチの位置に、まあ、エンソとでカイセドが取れたらね、まあ、カイセド置いて、でフォーバックはね、現状万全だったリースで、チアゴ・シューバー、バディアシルで、チルウェルで、ゴールキーパーはケパになるのかなと。まあコルウィルとかもねセンターバックで使えたり、まあ、ポファナとかもいるけれども、まあ、スカットとしてもまとまりもいいし、まあ、縦のラインもしっかりと安定はすると思うんで、チェルシーからするとルカクは残しておいた方がいいはずなんですよ。僕がチェルシーの関係者というか、まあ、強化の人間とかそういうねこう選手と会話ができるような人間だったら、もう全力で引き止めますね。もう今シーズン君は大活躍できるよと、ワントップのポジションで起用される時間も多くなるし、まあ、君にボールが入る回数も多分増えていくよと。で監督にも当然それを説明すると思うし、まあ、監督もそれを受け入れてくれるでしょうし、まあ、ポチティーノ絶対好きだと思うんでね、の方が僕はいいんじゃないかなとは思いますけどね。やっぱりもちろんね、本人が望んでるようにイタリアのクラブに行くっていうことができれば、もしかしたら本人にとって一番ベストなのかもしれないけれども、やっぱりそれぞれのクラブ状況を考えると、やっぱりチェルシーはできるだけ売却はしなければならないけれども、だとしてもやっぱり戦力は持っておきたいじゃないですか。なので一番ベストに近い補強だと思うんですよ、ルカクがお金を出してるわけではないけどね。でミランとかユベントスとかインテルに関してはお金がないっていう状況なので、30歳を超える選手に70億払うリスク出しますかって言われたら、さすがに難しいと思うんですよ。それだけの予算を頑張って作るんだったらいいけれども、ルカク一人のために複数の選手売却してお金作って取りますかってなったら、さすがにないと思うんですよね。なので一番落ち着く形としては、ルカクがチェルシーにそのまま残ってワントップのポジションになって、ポチティーノの下で活躍する未来の方が本人にとってもいいような気がします。やっぱり多くのお金を使って移籍するっていうことは、その金額に見合った活躍をしないと基本的には難しいですから、それこそ財政状況的に厳しいところに行ってしまうと、お金を出して行ってしまうと、そのクラブが出してくれたりしてね、まあ、出してくれたりというか、まあ、出さないと基本いけないですけど、まあ、金額払って行ったってなると、そこでやっぱり怪我してしまったりとか、パフォーマンス悪いってなってしまうと、やっぱりその批判の対象になってしまうし、自分がこう愛していたとしても認められないっていうことになりかねないんでね。でしかもインテルに関しては、シモーネ・インザーギー昨年ね、チャンピオンズリーグの決勝まで行って、なんとか、監督の座を降りることはなかったけれども、基本的にこの監督怪しいって言われてたじゃないですか、シーズン途中でも。なので来年同じようなことになってもおかしくないんですよね。でなおかつ多分来シーズンチャンピオンズリーグ出れますけど、多分厳しいと思うんですよ。ブロゾビッチが抜けたこと僕すごく大きいと思ってるし、まあ、オナナが抜けることも僕すごく難しいと思うんですね。僕のラジオ何度か聞きに来ていただいている方はね、何度か聞いたことあると思うんですけど、基本的にサッカーって背骨のライン、
まあ、ゴールキーパー、センターバック、まあ、アンカーか、まあ、ボランチだったり、まあ、トップ下だったりセンターフォワードだったり、まあ、この縦のラインがやっぱり安定感あるような選手使ってないと基本的にチームってブレブレになるし、あまり好成績を出せている印象がないんですよね。まあ、もちろん、真ん中が完全に揃っていなくてもちゃんとした結果は出したりはしてますよ。でも望んだ結果を出しているクラブってあまりないと思うんですよね。まあ、例えばそれこそインテルが決勝で戦ったマンチェスターシティとかはやっぱりセンターフォワードのところがずっといないいないいないって言われて、まあ、戦い続けてチームとして強いけど一番欲しかったチャンピオンズリーグ取れなかったわけじゃないですか。でもやっぱりハーランドっていうタレントが加入して、まあ、ターゲットになれる人材が中に入ったことによって、まあ、最終ラインの人材とか人がそこに引きつけられるわけですから他の選手がどんどん空いてきて、まあ、ギュンドアンのミドルシュートが入ったりとかデブライネがもっとフリーになれたりとかしてるわけですからね。で、あの2人で完結できてしまうようなカウンターが提供できるわけですから。だってそこにベルナルド・シューバが入って、まあ、チームとして機能するっていうことはできるけれども、ベルナルド・シューバとじゃあデブライネでカウンター完結できましたかって言われたらさすがにそれはね無理だと思うんですよ。ベルナルドほどの選手であったとしても。なので、まあ、インテルも同様でやっぱりセンターフォワードだったり、まあ、前線の選手ではなかったとしてもやっぱり心臓の部分、まあ、チャルハノールがなんとか昨シーズンそこのアンカーのポジションになって、まあ、チームをある程度機能はさせていたけれどもやっぱりブロゾビッチほど、まあ、機能性があって機動力があって気の利くタイプではないと思うんですよ。まあ、キックが上手かったりとかセンスを感じる選手ではあるんだけどね、チャルハノール。でもやっぱりアンカーを任されるっていうことはやっぱり味方をうまく使うとか自分がうまく受けないことによって味方にボールを与えていくっていう能力もすごく必要で動きすぎないっていう能力もすごく必要な能力なんでね、あのセンスと、まあ、感覚と、まあ、頭脳を使ったプレーが必要になる本当に、まあ、天才肌級の選手じゃないと、まあ、担えないポジションだと思うんですよね。まあ、そこをリズムでやってる選手もいると思うんですけどね、もちろん。なんで、まあ、彼が抜けてしまった穴だけでもすごくしんどいのに、まあ、なおかつオナナが抜けてしまうという状況になっている今のインテルだとさすがに来シーズンチャンピオンズリーグを勝ち抜いていくっていうのは難しいと思うし、セリアで優勝を目指していくっていうのも多分相当難しいと思うんで、あのシモーネ・インザーギがそのなくしてしまった失ってしまった戦力を自分の采配で補っていかなければならないわけじゃないですか。となるとシモーネがじゃあ例えばシーズン途中で解任ってなって、じゃあ新たな監督連れてきましたと、じゃあその新たな監督がじゃあルカクを使わないっていう風になってしまったら完全移籍で加入した意味がなくなってしまうし、そのお金を、まあ、ほぼ失ってしまうっていうことになりかねないので、まあ、インテルからしても、まあ、シモーネと心中するというかシモーネと共にもこの先行くとか、それこそまあシモーネがダメだった時に次に連れてくる監督がそういうタイプを好んでるかっていうのをある程度分析した上でルカクを完全移籍で獲得するっていうことだったら僕はすごくいいと思うんだけれども、だとしてもルカクを獲得するリスクを負うんであれば、僕がインテルの関係者だったらルカクを獲得するリスクを負うんだったら僕はジェコを保有してましたけどね。ジェコにちょっと高めでもいいんで、今契約して今まで契約していた年俸にちょっと上乗せするような形で単年契約結んでもらってルカクに使うほどの、まあ、移籍金のほんのちょっとで補えるわけですからやっていく方向で僕なら考えますけどね、まあ、あくまで僕の考えとしたらね。でももうフェネルバフチェに行ってしまった時点でもうねジェコがインテルでプレーすることはないわけですから、となるとね、まあ、ルカクを取るのか。でもまあテュラムもね、まあ、左も真ん中も担えるタイプの選手ですけど、フィジカル的にも強くて、まあ、速くて強くてうまいみたいなね、キックもうまい選手ですから、シュートもうまい選手ですからね。なので、まあ、ルカクとはまた違うけど、まあ、ルカクに担えるような仕事を、まあ、できないわけではないタレント取ってしまっているのもあるんで、もしかしたらインテルとしても、もう獲得をある程度諦めてるのかもしれないけどね。なので、まあ、そうだな、現状の流れで言ったらやっぱり何度も言いますけどチェルシーで来シーズンプレーする方が本人のためでもあるし今のチェルシーにとっても助けになるんじゃないかなと思いますけどね。はい、ということで、以上でございます。本当に最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この先、まあ、ルカクがどこに行ったとしてもですね、まあ、全力で彼の、まあ、情報を追っていきながらですねまたお話できればなと思っておりますので、ぜひまた次回も聞きに来てください。
ぜひ最後にチャンネル登録とコメント、ツイッター、インスタグラムやってるので、よろしければフォローの方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。